はい、どうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは、クローホーガンです。さあ本日なんですが、インチキ効果もいい加減にしろデッキ、ブラックフェザー作ってきたのでご紹介していこうと思っております。ですね、ストラクチャーがですね、急にねまだめちゃくちゃ急に実装されまして、今販売中です。ブラックフェザーズ、プライドというストラクチャーが、これが実装されたことによって、まあ何ができるようになったかと、ブラックフェザー、あのね、今までとは全く違うデッキになります。はい、なんでかというと、この新規モンスターがめちゃくちゃ強いからです。で、マジでこの環境レベルあんのかなというレベルで強いと思ってるんですけども、意外と OCC の方ではね、あの大会結構入賞報告なんかもあるような、まあそういうレベルの強いデッキなんですけども、新規モンスター実装されたやつらが、どういうモンスターかというと、まずエースモンスターがこれですね、ブラックフェザーアサルトドラゴン。新規モンスターのチューナープラスチューナー以外のモンスター1体以上っていう、ちょっと出しにくいね、条件で出すことになるんですけども、自分のフィールド墓地から、あ、ちなみに、召喚これだけじゃなくて、なんかインチキ召喚ができるんですよ。まあ、インチキなんで、このデッキ。自分のフィールド墓地から、シンクロモンスターのチューナー1体と、ブラックフェザードラゴン1体を除外した場合に、エクサルキャ特殊ができるって効果があって、まあ、この効果で特殊召喚していくことがめちゃくちゃ多いですね。はい。まあ、もちろん普通にシンクロ召喚することもできますけど。で、どういう効果持ってるかっていうと、相手がモンスターの効果を発動するたびに、黒羽カウンターっていうね、カウンターを置いて、ダメージを与えるっていう効果。これがね、1ターンに一度じゃなくて何回も使えるんですよ。だから相手がモンスター効果を使えば使うだけ、相手のライフをぶん殴り続けることができると。で、まあ、マスカレードに近いですね。伯爵竜マスカレード。で、ブラックフェザーアサルトドラゴン、ちなみに3体くらい並べると、ダメージえげつないことになるんですよ。相手がモンスター効果発動するために2100ダメージっていう、なんか えげつないことが起きるので。著作権料を2100円ずつ常に徴収していくっていうガチでやばいことが起きるんで、まあ、これをちょっと目指していこうかなと今回は思っております。で、相手ターンに黒羽カウンターが4つ以上置かれているこのカードをリリースして、フィールド上のカード全部ぶっ破するっていう効果があるんですけど、黒羽、あ、これ全部ぶっ破しちゃうんで自分のカードも破壊しちゃうんですよ。ただ、この黒羽カウンターを取り除くと、破壊を免れることができるっていう、まあ、黒羽の旋風っていう新しいカードがありまして、これ使えば実質相手だけ破壊ができます。はい、そんな感じですね。で、この黒羽の旋風は、闇属性シンクロモンスター特殊召喚した場合に、自分の墓地か除外ゾーンの、BF を蘇らせる、またブラックフェザードラゴンを蘇らせるっていうことができるので、まあ、これで旋回力がかなり上がりました。で、この黒羽の旋風をサーチできる、このシャマールっていう、モンスターとか、新しく追加されているモンスターね、スズリ、サルンガ、バーターあたり、これめっちゃ強いんですよ。まずスズリが一番初動になってまして、スズリ今まで一番ショートだったんだけど、 BF でなんか単体だとなかった気がするんだけど、まあシムーンプラスコストはいけるけどね、スズリはもう単体だけでフルアーマードプラスアサルトみたいな盤面できるんですよ。これめっちゃ強いです。これ召喚成功した時にブラックフェザードラゴンのカードネが生成のカードを1枚サーチできるっていう、めっちゃ強い効果持ってるのと、自分のフィードのモンスターリリースしてチューナー出すっていう、でエクストラデッキからシンクロしか出せないっていうこの2番の効果あるんで、だからシンクロモンスターで完全に固めております。はい、次元障壁シンクロやめてください。はい、でシャマールはさっき言ったように、黒羽の旋風を置くっていう効果と、あとブラックフェザーかシンクロ、ブラックフェザーシンクロが出てきた時に除外すると自分の墓地の BF 回収できるっていう効果があって、これスズリね、名称して対峙ないんですよ。1番の効果、これなんかブラックフェザー系のカード持ってくれるサーチ系の効果、エアーマーみたいな効果に、これサーチ対峙ないんで、これを一旦に2回くらい使って、まあ、アドバンテージ稼いでいく感じになりますね、シャマール経由で。で、バータ、これがインチキモンスター、なんとデッキシンクロができます今までありました、いろいろデッキ融合とか、いろいろデッキを使ってね、儀式するとかいろいろありましたけども、デッキシンクロです、これ。自分のメインフェーズにレベルの合計が8になるように、こいつとデッキから素材を送るとブラックフェザー出せると。で、闇属性芝居つきます、エクストラデッキが。で、バータは BF ルド特殊ができるんで、まあ、とても強いレベルにチューナーですね。はい、で、展開は基本的にはなんかデッキ足のところに書いておこうと思うんですけども、シムーンプラスコスト、オア、まあ、スズリ、または、まあ、色他の組み合わせっていう感じになってますね。で、まあ、これのバータとかが引け出れば一応ね、ブラックフェザーは出せるんで、まあ、黒羽の旋風とかと組み合わせなんかいろいろできたりとか、まあ、フルアーマードがなんか最低限立ったりとか、まあ、そういうのがあるんで、まあ、展開ルートはいくつかあるんですけども、とてもね、強力なデッキにはなってるかなと思いますね。で、まあ、たまにちょっと、事故ることがあるのか、そこがちょっと注意点かなとは思いますが、はい。で、ある程度誘発をしっかりと採用しておりまして、今回は。まあ、なんでかというと、ティアラメンツに勝てないから。
先行取られたらティアラメンツに。だからある程度ちゃんと誘発で止めれるようにしてまして、無限法要うらら増字あたりはまあ普通に全部採用してるのと、あとはシグレ、これキトカロスに打つやつね、とかエフェクトベーラー、これもキトカロスに打つやつで、クロウ、これはまあ融合効果に打つやつ、はい、まあそんな感じになってますね。まあ、ある程度多めに誘発も採用してるつもりなんで、まあ高校もある程度は勝てるかなといったところ。まあ先行は事故んなきゃすげえ量の妨害立てられるんで、はい、まあぜひご覧ください。早速やっていきましょう。デュエルスタンバイ。マジでさ、ストラク実装すんならさ、あらかじめ言えよ。コナミの候補マジどうなってんだほんまに。まあよこしてくれたからまあいいわ、はい、黒い旋風を発動、黒い旋風を発動してしまう。よし、これは強い。増殖する字だけほんまにやめてくれ。で旋風を置いて、でシムイを召喚。いや、それ特殊召喚で言うんちゃうんかーい。インチ効果もいい加減にしろ。で、黒い旋風の効果2回発動。さあ1600よりも攻撃力が低い BF モンスターをサーチ。 OK、 うららはなそうだな。で、じゃわかんないけど、まあ一応スズリを持ってくる。これ新規モンスターですね。はい、だからデッキの中ほとんど新規モンスターしかいねえんじゃねえかな。ありえん量の新規モンスターが登場してる気はしますが、とりあえず、ブラックフェザー現用のスズリを召喚。スズリの効果を発動、さらに旋風の効果も発動、さらに強すぎ強すぎサーチしすぎ。お前インチキ効果もいい加減にしろ本当に。一旦大根おろしとですね、これちょっとサルンガ出しに行きますか。これ多分ねトリプルアサルトいけんだよねこのハンド。ちょっとそんなに回し慣れてないんでまだ俺、ちょっと意味わかんないプレイングしてたりとか、あともうちょっとこういう展開したら強いのにみたいなことあったらごめんなさいね。あ、一応練習はしてきたつもりなんですが。で、ブライのブワーターを特殊召喚。これ BF がやるときにどちらでいきますね。で、ブワーターの効果を発動。ブワーターの効果によって、デッキから、前衛のゼピロスとブラックフェザー、スチヌークを墓地に送って、インチキシンクロ。ブラックフェザードラゴン特殊召喚。これシンクロ召喚扱いじゃないんで、蘇生宣言にいたしません。で、自分の、墓地のブライのバーターを特殊召喚です、これ。はい。そして、一旦レベル4のスズリに、レベル2のブライのバータをチューニング、シンクロ召喚、現れろ、ブラックフェザー、星影のノーチュング、効果増。さらに、ランサのシャマールの効果、このカードをゲームから除外すると、自分の、墓地に存在するブラックフェザーを回収できるぜ。さあ、最強。ちなみにスズリさんね、名称指定単位置についてないんですよ、効果に。はい、でノートングはね召喚権増やす効果も持ってるんですよね。はい、どういうことか分かりますか。はい、つまりもう一回、旋風スズリムーブができるってことです。いやインチキすぎるだろ、あまりにもインチキ。旋風効果、旋風効果スズリ、もう使いすぎるとちょっとデッキから遅れからなくなるからちょっとやめとくわ。いや、マジで、やりすぎるの良くないです、これ。はい、結構。サーチしすぎると、デッキに眠っててほしいカード全部引くみたいな時なんで。で、ブラックフェザーツインシャドウを持ってくるのいっぱいいる。これは BF が2体で取ってるだから持ってる速攻魔法で。あー、トラップカードですね。で、チャンスズ効果。シムよりちょっとどっか行ってもらって、で、チューナーレベル2トークンを特殊召喚。これ以降、シンクロモンスターしか出せねえっていう縛りつきます。で、水泳のゼプロスの効果を発動。ちなみに黒羽の旋風も、なんと名称してターチがついておりません。いや、ターチつけろよマジで、ターチつけろって、いかれてんだろマジで。インチキ効果もいい加減にしろ。で、レベル一回ボレアスですね、レベル4の、ゼピロスにレベル2のトークンをチューニング。これちょっとトリプルアサルト行きたいんで、ちょっといつもと違うルート行きますね。新規の召喚、現れよブラックフェザー、魔風のボレアース、魔風のボレアースのモンスター効果発動。墓地に送ったモンスターのレベルをコピーイングするぜ。お猿さん特殊召喚、そしてレベル4のボレアースをレベル6の星からのノーティングにチューニング。新規の召喚、現れよブラックフェザーアッサルトドラゴン、かっけー。見た今の召喚ムービーイケメンすぎるだろ。ちなみに一生鼻声でお届けしてるのはちょっと許してください。
ちょっと風邪がまあ治んなくてね、一生鼻声がね、ちょ鼻水が無限に出てるんですよね。いまだに。なんかここ3日間くらいずっと鼻水出て、なんか一生鼻噛みながら遊戯をしてるんですけど、結構遊戯はしてるんですよ。やばい、時間ね。ツインシャドウ、ちょっと待って、これ喋りながらできるデッキじゃねえって、これ。ブラックフェザー、ツインシャドウを発動。ツインシャドウはブラックフェザーモンスターが、自分のフィールド上に2体以上存在する場合、なんか手札からもう打てるトラップカードになっているぜ。ゼピロスとレベル2チューナーをデッキに戻し、現れろ、ブラックフェザー、魔風のボレアス、プルイン、そして、レベル4のブラックフェザー、幻影のスズルにレベル6のボレアスをチューニング、新規の召喚、黒き旋風がどうのこうの、現れよ、ブラックフェザー、アサルトドラゴン、さらにブラックフェザー突風の卸を特殊召喚、そしてレベル6の星影のオープングにお猿さんをチューニング、シンクロ召喚、現れよ天意の竜騎神、そしてレベル8のブラックフェザードラゴンにレベル1の突風の卸をチューニング、シンクロ召喚、現れよレッドデーモンアビス、さらに自分の墓地で存在するブラックフェザードラゴンとチューナーモンスターをゲームから始まり、現れよブラックフェザーアサルトドラゴン、トリプルアサルトさあかかってこい、トリプルアサルトだ、これがワンターンスリートリプルアサルト、てめえはモンスター効果を発動するたび2100ダメージを食らうぜモンスター効果3回くらい使ったら死ぬぞお前は。いやでもここにアビス使って拮抗勝負とか一応寒いんで、ちょっと一回これちょっとあのスルーしますね。多分これ1枚無効になったくらいで勝てないと思うんで、相手実質マスカレードみたいなもんなんですよこれ。実質ね、実質マスカレードみたいなもんなんで、ですね、ケルドーが出てくるのはもう全然いいですわ、もう全然問題ないですね。はい、その辺はいいわ。まあ、ティアラメンツデッキってことはね、モンスター効果めっちゃ使うデッキだと思うから、多分ね、これ結構ね、これね、まあ今トリプルアサルトだけど、実質ダブルアサルト。ダブルアサルトも結構強いと思う。まあ、ちなみにモンスター効果使い、まあ、これね、毎ターン1400ダメージ。毎回1400ダメージ、これ。はい。強いでしょ。さあ、シェイレーン。シェイレーンで、ムダラ送って何落ちた、何落ちた、あー、オッケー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 。まあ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 、そんな、言うてそんなに強くないんじゃない、大丈夫だ、大丈夫だ。オッケーオッケー。で、いいよ。サリークで回収はいい。もう全然いいよ。これちなみに、アビスと天意の竜騎神の向こうと除外も残ってますからね。まだね。私、妨害が。にプラスしてダブルアサートですよ。ちなみに、手札の、血抜くぶん投げると無限保有打てます。さあ、2体のモンスターで、ダルキングだって出てくるのね。オッケー、いいよ。ダルキングは全然いいよ。問題ないですよ。ダルク効果、いやもう、キックは多分なさそうやなこれ。まあ一応チヌークの効果ぶん投げて、でダルク対処取って無効にしていく。ちなみに打点も下がる。まあ一応ね、これでリンクからの素材伸ばされたりとかするとめんどくさいんでね。はい、多分大丈夫だけどな。さすがにブラックフェザーアサルティングドラゴンの一応全部プコも一応あるんですけども、メイル、はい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 、あ、これあれか、お、やばい、これちょっと待って、ギガンティックやばくね、これダウナード入ってたらやばいぞ、ダウナード入ってたらかなりやばい。ちょっと待って、ユニコーンか、あ、大丈夫だ、あぶねえ、よかった、ユニコーンはどうでもいいわ、あぶねえ。いや今ギガンティックダウナードアーゼウスが一番やばかったですねそれが一番よかった。あぶねえ、2回向こうはねえから、アゼス通されて、なんかちょっとワンチャンみたいなのがあったけど。まあでも言うてあれか、アサルトの効果使えるから、全部っぱ使えるから全然いけるな。それでも、なんとかなるわ。多分なんとかなる。エンドフェイズ、バカが。そんなことしかできないのか。ブラックフェザー、アサルトドラゴンの効果。リリースしてフィールドのガードを全部っぱするという効果を発動するが、その、効果を発動したときに、クハネの旋風のカウンターを取り除くと、なんと俺のモンスターは破壊されないつー最強くたばれ、あ、
何が環境トップだバトルレイス。くらえ。アサルトストリームツアー。いやこのデッキマジ強いわ。まあハンド的にはね、これ悪くないですね。これ言って高校のハンドとしては、ね、全然高得点なんだけど、あケルドね、ケルドゥ、これはまあ増獣っていうわ。ケルドからだったらさあ、意外とこの増獣は刺さるんじゃないんですか。ちょ、ここ墓穴決めて。オッケーオッケーオッケー。墓穴ティアラメンツって墓穴あんま入ってないんだよな。なんか意外とね、増獣通ってくれるのは嬉しい、この衝動に。まあ言うてキトカロスで止まられるとか全然あるけどね。オッケー、ツインシャドウ来た。でペルレイの、おふざけんな、制限カード引いてんじゃねえぞ、制限カード引いてんじゃねえぞ。シーレインからなんだ、なるほど。そこレイノハートじゃないんだ、なんかドロー増えそうだから、なんかレイノハート持ってんのかな。じゃあシーレーン、はい、シェイレー、はい、はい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 、そんなに強くないですね。レイノハート効果は起動がされない、されない。おい、あんま強くねえ相手、あんま強くないぞこれは。オッケーオッケーオッケー、なんか弱い盤面、オッケー来た来た、弱い盤面いける。ちょっと一旦さ、これさ、ドロフェにさ無限包容打ってね、素材吸収されるのめんどくせえから、ちょっと一応無限包容打つわ。無限包容打ってで逃げる効果使われる、裏で止める、で離弾効果発動するよね。オッケーオッケー。で逃げる効果起動する、で幼女で幼女はかなされないから、絶対はかなじゃないから、だからあサリークか、まあ、クライムか、まあ、どっちにしても打ってなそうだけどな。うん、多分サリークなんじゃない、だから妨害多分ないと思うな相手。まあ、一旦シムーンをね、ぶち込みに行きましょう、しっかりめに。おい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 、ちょっと石津いるんで、ちょっと石津の墓地効果だけまあめんどくさいなってなるんですけども、どうしよっかな。でもなんかこんだけ手札あったら意外と貫通できそうな気がするけどね。でスズリ出します。でスズリ効果、あちなみにシムーンプラスコストが一応まあ盤面的には強いですね。一番ね、あの安定感が出ますね。まあ、もうちょっと旋風が増えると、もうちょっとなんか盤面とか手札が強くなったりするぐらいで、はい。まあ、でもシムーンコストがまあなんだかんだ一番強いんだけど、まあ、スズリ1枚からでも全然動けるっていうのが、まあ、あの新しい BF のいいところ。一応ねデッキレシピのね、なんかメモ書きみたいなとこあんじゃん、あれんとこになんか展開ルートみたいな多分書いとくわ。めっちゃ長いけどな呪文みたいな、なんか受験勉強かなみたいな量の文字量ちょっとあるんで、そこだけちょっとご容赦ください。ものすごい量のなんかヒエラテックテキストみたいな量のあの文字列がなんかそのデッキレシピのところに多分書かれてると思います。はい、さあとりあえずゼプバータチヌークでブラックフェザードラゴンで黒き旋風が舞い上がって、でですね、これは対象はですね一応バータ、まあ、この辺で使っていくんじゃねえかな。イシズちょっとね墓地のね効果止めらんないんだよね。蘇生対象全部いなくなっちゃったので、戻されるらしいです。はい、すいませんでした。で、ティアラメンツ戻して、これあれだろ。一抜き見ねえもんね。これ、なんか、ペルレイドとかいうカードがティアラメンツカードの効果で別に戻んなくてもいいんですよね。これなんか破壊されると。やっぱこのカード、きめえだろ、普通に。ペルレイドとかいうカード考えたら、誰だよ、これ。インチキ効果もいい加減にしろインチキ効果もいい加減にしろ、お前が言うな、お前言う議論ですよ、これお前言う案件で。まず一回突風のおろし出して、ちょっと後ろケアしに行くか。アビス出してから動きますね。先こっち打たないと打てねえわ、あぶねえ。 BF が2体いなくなってなるところだったわ。でこことだな、なんかさレベル8のさ BF モンスター欲しいよね。 BF シンクロブラックフェザードラゴンじゃないやつ、もうちょっとねなんかそういうのがいればいいかなと思ってんだけど、まあ、とりあえずノートゥング出すわ。ノートゥング上かな。で、はい。ノートゥング出していく。で、からの、シャマールちゃんの効果を発動。
シャマールちゃんの効果によってスズリをもう一回回収していく。この動きしといたらアドバンテージはだいぶ稼げるんでね。はい、で、まあ、スズリが当たり前になんだっけ、チューナー出せる効果持ってるんでね。でここでアビス、これかかってこいや、これそのクセカードは実質無効だぞ。で、オロチの効果は起動しない。で、スズリ召喚ノートングで召喚権増えているぜ。そしてスズリの効果は発動、さらに旋風の効果も発動何回効果使ってんだよほんまに。名称してつけろ。まあ、これは一回サル持ってきまして、で、これあれじゃない、これさ、もう一回黒羽の旋風持ってきたら展開的に黒羽の旋風、ちなみにこれも名称してないんですよねなんかしんねえけど、なんかしんねえけどよ、これデッキよ。で、特殊召喚していく。で、レベル6先か、これ。ちなみにもうこの辺はアドリブ。なんかもうルートにはねえから。スズリと、サルでシンクロ、ボレアース。はい。まだ100秒残ってるから多分いけんな。で、ボレアースの効果発動。まあ、これで当たり前にね、あのゼピロスを、蘇らせれば、さっきのことがなかったことになるということで。で、もう一回使いまーす。もう一回使いまーす。で、旋風を置きまーす。さあ、旋風を置いていきます。そして、一旦フルアマドでいっか。レベル6のシムーンに、レベル4のボレアースをチューニング。黒き旋風よ。天空を突き破る翼となれ、真空の召喚ブラックレザーフルアーマーローミング、黒羽の旋風の効果発動、対象ボレアース、さらに黒羽の旋風の効果発動いやもうえげつないな、この展開力いかれちまってるぜ。これ闇属性縛りについてなんかクリスタルウィングとか出るからね。あ、一応さあ、旋風闇属性縛りについてるから大体無理だけどな。で、ボレアースちゃんがこんなしできて、そしてちなみにあのなんか3とかあのいなくなって結構偶数になったんで、シンクロ召喚自体は意外と操作しやすくなりましたね。ブラックザー今まで結構難かったんで、なんか数字合わせるのがだから全部偶数だから、だから結構間違いない意外と。さあ、ラルロ天意の竜騎神、ちょっとごめんあのこれだけ全然あのブラックザーじゃないけどさあ、そして、ボレアースとブラックザードラゴンをゲームから除外、あらあらろ、ブラックフェザーアサルトドラゴン、これでまたダブルアサルトよ。バトル天意の竜騎神で攻撃、フルアタック、いくさ上がんだこれ、24か、はい、アビスでぶん殴れ。で、アビスがダメージを与えると、ちなみにチューナーを特殊召喚できる。これふん、いけ、フルアワードウィング、ブラックトレード熱いやこのデッキマジかっけえな。うわ、なんもねえ。スズリシャマールとか、ちなみにこれトリプルアサルトいけるんですけどね、ハンド的には先行とか取ればね。ちょっとね、誘発のね、高校を取った時のための誘発の枠めちゃむずいしね。まあ、拮抗勝負とかでもいいと思うけど、だからブラックフェザーって一応展開通ったらワンキル取れるんで、なんかそのバトルフェーズ放棄するのもなっていうのもあって、なんかちょっとね、今ね迷ってますね。これ、この枠はね、なんか王相談本当に、まあ、うらら増時無限包容はまあ普通にいいと思うんだけど、全部ぶん投げぶっち込んどけばそれをね。だからね、この他の枠がね、ちょっとむずいですね。まあ、言うてキトカロスとか止めれるようにシグレとか、エフェクトベーラーとか、まあ、あとティアラメンツ意識してクローとか入ってるんだけど、その辺はなんかもう本当に、お好みでなんか環境に合わせた誘発を入れていけばいいんじゃないかなというふうに思います。え、ちょっと待ってよ、相手なんか夢魔境とかやばい敵は回してんだけど、夢魔境、そんなバカな、このご時世に夢魔境回しやすおんの、何この敵、でも全然知らねえ、なんかムーブしてんな。
夢魔教全然いなくなって草なんだけど、フィールド魔法しか残ってねえ。おい、なんかやばい動きしてねえか。お前それやばいんじゃねえの。それその場所になんか出しての怪しすぎない？これ絶対コーディアでしょ。うわキンモ。やりたいこと分かった。そ、夢分けを使う必要あんのかそれ。おいこれ夢分けよりもうちょい初動熱いやつあるだろそのデッキ。あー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 、これでもレベル5に対どうやって用意するんだ。うわなんかそういう動きできんだ。きっしょきっしょこのデッキ。じゃマジでね、そのね、いや別にこのギミック使うのは全然いいんだけどさ、あの俺もこのギミック面白いと思ってるから。たださ、ユヤギを使ってやることなのかそれは果たして。え、どういうこと、え、なんで、これ闇属性シンクロモンスターが存在する場合撃てんじゃんこれ。やばすぎ。え、噛み合ったんだけど。これ向こうなんだけど。やった。相手エクストラねえしも。やり。おい、このデッキ石膏ワンキル封じできるぞ。神デッキだったわこれ。クソ噛み合った。え、このデッ